やった。おいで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 。あ、登ってる。うん、やっと開放的になったね。じゃあバイバイ。降りれるの？一日の階段行けんじゃないのそれ。リカ。持ってきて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 。持ってきて持ってきて持ってきて。あ、なんかくるくるしてたよ。おしっこ？シーシー？そうですね。うい。駐車場まで行かないと。よし、まっすぐまっすぐ渡って。夜とかいたかな。あ、入れんじゃん。大きい方がいいよね。頑張る。わかんない。テンション上がっちゃったんじゃん。
おいでおいで持ってきてって。やっぱ大きいね。最近それやるんだよね。あげないよ。おいで、こっち。やった持ってきて。お疲れたって。持ってきて。持ってきて。どこにあるか分かってる。持ってきて。お。はい、持ってきて。はい、おりこ。はい、おりこ。先行ってきてもいいよ。困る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 。
おいでおいで。困る。おいで。おいで。困る。おいで。おいで。出口はそこですかって探してる？おいで。おいで。や。お、上手上手。おいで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 。怖いじゃねえんだよ。怖いんだよ。おいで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 嫌がってる。おいで。おいで。下からやってあげて。鼻から。これあげないから。これ乗っけちゃう？上に。上手だ。降りるときやってみる？おいでおいで。これ。上手だ。おいでおいで。バックしてる。帰りますって。はい、あげるよ。おいでおいで。エリカ。ハトに威嚇してんの？こっちや。ハトこっちいた。こっちあっち。お疲れですか？雷も気にしなずぐっすり。